일본 아카데미 12관왕, 그리고 현재 일본에서 가장 주목받는 추리소설가 오승우의 원작. 경찰서에 잡혀온 한 남자가 갑자기 말합니다. 곧 폭탄이 터질 겁니다. 아무도 믿지 않았습니다. 하지만 그의 말대로 도시 곳곳에서 폭발이 시작됩니다. 수사본부는 순식간에 혼란에 빠집니다. 범인은 이미 잡힌 것인가? 아니면 경찰 모두가 그의 손바닥 위에서 놀아나고 있는 것인가? 조커를 떠올리게 하는 압도적인 광기와 치밀한 심리전. 오늘 소개할 작품은 일본을 뒤흔든 최고의 범죄 스릴러 폭탄입니다. 술 자판기를 부수고 점주를 폭행 난동을 부린 취객은 순찰 중에 신고를 받은 야부기와 코다에게 붙잡혀 도쿄의 노가타서에서 취조를 받는다.失礼します。じゃあ佐々木さん、今日はなんで酔ってたの？家で缶チューハイ3本飲んだんです。で、私ドラゴンズの大ファンでドームの絶対に負けられない大事な試合だった鈴木さん、申し訳ないと思ってます。 스즈키 다코사쿠는 이상하리만치 담담하게 범행을 시인한다. あったとしても実際に殴ったりしないんだろ。なるほど、おっしゃる通りです。店の人、自販機の修理代と治療費さえ払ってくれたら騒ぐ気はないって。 담당 형사 토도로키는 골치 아픈 취객을 빨리 처리하겠다는 심산으로 합의를 종용하지만 스즈키는 능청스럽게 대꾸할 뿐이다. 10万か。10万は逆立ちしても不可能です。いくらならいける？どうでしょうか。刑事さん貸してくれません？簡単に言うのはこっちも安月給なんだ。 돈이 없는데 어쩌죠 형사님? 차라리 돈을 좀 빌려주시면 대신 아주 유용한 정보를 드릴 수도 있는데. じゃあこういうのはどうでしょう。私刑事さんの役に立つんで、それでなんとか被害者の方を説得してもらうっていうのは。役に立つって。交通整理でもやってくれんの？ 어처구니 없는 제안에 토도로키가 실소를 터뜨린 순간 霊感だけはちょっと自信ありまして。霊感？だからこうなんか事件が起こるのを事前に予知して、それで伝えられるかもしれません。だけどこうところで今何時ですか？ 스즈키는 뜬금없이 현재 시각을 묻고 10時だあと5分で。ああ、そうですか。なんかちょっとひらめきそうな気がします。 기괴한 확신에 찬 목소리로 자신에게는 예지력이 있다고 말한다. なんだろう、事件が起こる気配で。おい、何を言ってんだ10時ぴったり、秋葉原の方できっと何かありますよ。いい加減にしてくれ。冗談にもなってない。怖い怖い。あんた本当の名前なんてんだ？タコサクって言ってるじゃないですか。 시 정각을 가리키는 순간 적막하던 경찰서가 발칵 뒤집힌다. 숨을 헐떡이며 취조실로 들이닥친 후배 형사 이세해 보고 우연이라기엔 타이밍이 너무 좋았다. あなたのことが気に入りました。 얼어붙은 토도로키를 향해 스즈키는 섬뜩한 미소를 지으며 본색을 드러낸다. 앞으로 1시간 간격으로 3번 더 터질 겁니다. 次は1時間後に爆発します。死者は出ていないようですが、被害の状況は 사태의 심각성을 인지한 토도로키는 즉시 과장에 보고하지만 轟、所持品は？空の財布だけです。携帯も所持していません。住所も聞き出せないのか？忘れたの一点張りです。そんな泣き言が通じると思ってんのか？ 평소 감정에 골이 깊었던 과장은 이를 단순한 허세나 우연으로 치부하며 가시 돋친 독설만 내뱉을 뿐이다. それを終わらすのがデカだろうが。頑張りますよ。お顔に泥を塗らないように。 다시 취조실로 돌아온 토도로키는 스즈키의 길을 꺾기 위해 불행 중 다행으로 경상자뿐이라며 애써 태연한 척한다. 被害者はみんな軽傷ですんだ。ああ、そうですか。だからあんたはまだ殺人犯じゃない。まだ引き返せる。次の場所わからない？何せ霊感ですからね。もしかしたらいろんな刺激があったらひらめきが訪れるかもしれません。テレビとか。自分のスマホは？ 소지품 하나 없이 알거지나 다름없는 스즈키는 묘한 눈빛으로 이세를 응시하더니
다음 예언의 조건으로 TV 프로야구 뉴스를 틀어달라는 기상천외한 요구를 ダメですかね、テレビ。プロ野球ニュース、あれだけが楽しみなんです。ダメだよ。11時過ぎだ。外れたみたいだ。 수즈키가 예언한 시간이 되자마자 인터넷 속보가 취조실을 강타한다. 단순한 경고성 테러가 아니었다. 매스컴은 일제히 도쿄 연쇄 폭발을 다루며 일본 전역은 공포에 휩싸인다. 경시청은 노가타서의 베테랑 형사 키요미야와 날카로운 통찰력을 지닌 루이케를 긴급 파견한다. 鶴久課長ですか。捜査一課強行犯捜査係の清宮です。累計です。被疑者の取り調べは彼が君が轟君か。はい。率直に聞くが鈴木は黒か。爆弾と無関係はありえません。根拠は2回とも爆発が起こる直前その場所を匂わせています。最初ははっきり秋葉原と口にし、東京ドームシティでは直前に野球の話をしてきた。単独犯か。多分奴が誰かと相談しながら計画を練っている姿が浮かばないんです。動機は。ご苦労様。あとは我々に任せて周辺捜査に当たってくれ。鈴木は自分以外の人間と話さないと言っていますが。ご苦労。轟、お前は防犯カメラのチェックだ。ねえ轟さん、一人で計画を練って爆弾を作る鈴木の姿は想像できたということですか？ 루이케는 직감적으로 수즈키가 보통 내기가 아님을 감지하고 토도로키에게 다가가 아군을 확보하듯 친근하게 협조를 요청한다. 門なしで自堕落で両親が麻痺した中年男。無邪気。ご自分で確かめてください。さぞかしご不快でしょう。組織が決めた役割分担を全うしているだけでして。気にしてません。では。轟さん、事件が片付くまで所在を明らかにしといてください。いつ鈴木があなたを求めるか分かりませんので、ここにワンコールを。何かあれば連絡をください。轟さん、男同士の約束です。成田さん。世界事件は野方署始まって以来だ。例の不祥事を除いてはな。お恥ずかしい不祥事ってやつね。ああ、俺が必ず鈴木の正体を暴いてやる。 야부키는 스즈키의 정체를 밝혀 공을 세우고 수사과로 들어가려는 야망을 품고 있다. 伊勢のやつに手柄やことにされたもの思われねえ。不用意に避難させてパニックになったらどうする？ 과장은 낡은 권위의식에 사로잡혀 부하들에게 분노를 쏟아내며 존재감을 과시한다. お前だよ。考えるのはこっちでやる。お前らは黙って足を動かせ。 그 시각 홀로 남겨진 이세와 대면한 스즈키는 하마처럼 길게 하품을 하더니 돌연 천진난만한 얼굴로 이세의 대학 전공을 정확히 맞추며 대화를 주도하기 文 시작한다. 系とか。まあな。それにしても受験っていうのはなんで冬にやるんでしょうかね。大雪が降るかもしれない。 이어지는 스즈키의 현란한 말솜씨. 그는 입시 날씨에 대한 기괴한 지론을 펼치더니 生まれは東北。なんでそう思うんです？だって嫌な思い出があるんだろ、雪に。それぐらい話したっていいだろなら先に刑事さんのお名前を教えてください。う。なんでだよ。だって私これからプライベートな話をするんです。伊勢だよ。私鈴木タゴサグと言います。どうか仲良くしてください。雪で困った話ですがね、好きな子がいたんです。中学の同級生。帰り道について行って後ろ姿を眺めたりしてね。立派なストーカーじゃねえかよ。面目ない。その子みのりちゃんって言うんです。殺されたんですけどね。 이내 등골이 오싹해지는 잔혹한 과거 이야기로 이세의 정신을 완전히 휘저어 놓는다. 犯人は学校の教師でした。校中のみのりちゃんをさらって好きなだけ領直し顔を雪に押し付けて即死させたんです。疑われました私。グーの音も出ませんけど冤罪って辛いもんです。身に覚えのない犯罪を押し付けられて、これならいっそ俺がやっておけばよかったなって
。 완벽하게 주도권을 쥔 채 형사를 들었다 놨다 하는 스즈키. 俺がやっておけばよかった。伊勢さんにもありますでしょ、そういうこと。え？話します？みどりちゃんのこと。他の刑事さん。 그는 소름 끼치는 미소와 함께 속삭인다. 이건 우리 둘만의 비밀이에요. さんだけに話したんですけどね。 바로 그때 베테랑 키요미야와 루이케가 취조실 문을 열고 들어선다. 스즈키는 기다렸다는 듯 자신을 다루기 쉬웠던 토도로키를 찾으며 さっきの刑事さんはどうなさったんです？轟君は自分の仕事に戻りました。 새로 들어온 노련한 형사들을 상대로 기묘한 질문을 던지며 팽팽한 신경전을 시작한다. その次が0時ならもう時間がありません。鈴木さん、私はあなたしかいないと思ってます。この非道な犯罪を止められるのは私だけですか？この広い東京のどこかにある爆弾を何のヒントもなく探し当てるのは不可能です。大変申し訳ないですが、さっきから霊感がちっとも働いてくれなくて。霊感が不調ならきちんと作動するよう考えませんか。いっそ場所を変えてみるのはいかがです。あ、それはダメです。 스즈키의 태연한 대답에 루이케의 펜이 멈춘다. 그의 직감은 이미 이 남자가 무언가를 숨기고 있다고 경고하고 있었다. そんな気がするんです。こっちは轟さん変えられてそれでも協力するんです。少々のわがままは許されると思うんです。確かにそうですね。ねえ、刑事さん、人の心ってどんな形をしていると思われますか？さあ、見当もつきません。では、9つの尻尾。 다음 폭발 장소를 알아내야만 하는 베테랑 형사 키요미야는 결국 스즈키가 파놓은 늪 안으로 발을 들이기로 결심한다. 面白そうだ。そうです、その通りです。始めましょう。では、1問目です。小学生の刑事さんは明るく緩やかな坂道を登っています。ところで刑事さんは子供の頃犬に噛まれたことはありますか？近所の空き地に住む野良犬でした。 아, 私もです。子供の頃は野良犬。 2問目は 키요미야는 시간을 지연시키는 그에게 빠르게 질문하라며 독촉하지만 그는 미동도 없다. 気がつくと刑事さんは中学生ぐらいになっています。と、目の前に大きく美しい立派な建物があります。さて、刑事さんはそこで何をしますか？射撃です。実弾が入った猟銃で大きな獲物を狙っています。 키요미야는 막힘없이 그의 질문에 답하며 다가올 폭발 테러에 대한 힌트를 유도한다. 面白いな。では4問目です。あなたはもうすっかり大人で警察官になっています。でも緩やかな坂道はまだ続いています。ねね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 ね。そこで誰かの手を握って歩いています。その人は 그렇게 밤 12시가 되자 스즈키는 경찰 조직의 치부에 핵폭탄을 투하한다. 人は長谷部優子さんですか？ 출세욕이 강한 이세는 이 사실을 즉시 과장에게 문자로 보고하고 그는 당황한다. どうかしました？이내 수사본부는 스즈키의 신원을 파악하기 위해 지푸라기라도 잡는 심정으로 움직이기 시작한다. ダメです。長谷部優子さんとご面識が？私も詳しくは存じ上げないんです。ただ有名になった記事は読んでいます。刑事さんでもああいうゴシップ雑誌は読まれるんですか？ 하세베 유코 경찰 조직에서는 후배들에게 존경받던 능력 있는 인물. 그러나 はい、読みます。これで5問目が終わりましたね。一本してやられちゃったみたいです。鈴木さん、こちらの質問にも答えてもらえますか？私が答えるだけじゃアンフェアだ。いかがです？ 키요미야가 화제를 끊고 자신이 주도권을 쥔 채 질문을 이어가겠다고 선언하자 스즈키는 오히려 그 상황을 즐기는 듯 반응한다. 面白そうです。だからこそ裏切られた気がし。 잠시 취조실 밖으로 나온 루이케는 과장에게서 하세베 유코의 비극적인 과거를 듣게 된다. その3ヶ月後に阿佐ヶ谷駅のホームから飛び降りてお亡くなりになる。長谷部さんのご家族は？別れたと聞いています。奥さんと子供が2人。念のためそちらも当たってください。 루이케의 말에 과장은 잠시 감정을 드러내고 うちは人手不足だ。静かな夜を保つことには成功しています。 루이케는 그를 똑바로 응시하며 수사 ABC를 언급한다. いつまで遊んでるつもりです。優先すべきは鈴木の人定事項を明らかにすること。
事件の全貌をつかむためには奴が何者なのかを知る必要があります。 과장은 결국 털어놓는다. 하세베 역시 드래곤즈 야구 팬이었으며 과거 토도로키와는 파트너이자 막역한 사이였다는 사실을 알게 된다. 轟は長谷部とコンビを組んでたし家族ぐるみの付き合いだったのであなたは缶チューハイを買い 키요미야는 은근히 스즈키의 인적 사항을 캐묻지만 그는 철저히 모르쇠로 일관한다. 全然覚えてないです。住所と一緒で少しも思い出せないんです。 그 순간 2차 폭발에 중상자가 사망했다는 비보가 전해진다. あれれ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 もしかして被害や 스즈키는 그 소식을 듣고 상대의 반응을 읽어낸다. 亡くなったんじゃないですか。それが6問目の質問ですか。ええ、そうですそうです。ドームのそばで爆発で巻き込まれたご夫婦の奥様が先ほどお亡くなりに。やっぱり 그리고는 비웃듯 자신의 뒤틀린 증오를 드러내기 시작한다. ぐーんと濃くなってますもん。何がです。私に対する憎しみが、私わかるんです。生まれた時から人の顔色ばかり伺ってビクビク生きてきましたから、刑事さんのことだってちゃんとわかっちゃうんです。では私からご家族はいますか。 키요미야는 침착하게 대응하며 다시 그의 가족에 대한 단서를 파고든다. しても無駄です。けど刑事さんは私と違いシュッとしてるし、きっと昔から人気者なんでしょうね。退屈な中身を取り繕ってるだけです。シャツはいつも決まったもの。タイピンは首元から15センチじゃないと落ち着かないし、2週間に一度は美容室へ。全部劣等感の裏返しですよ。散髪をしたばかりですか。 미용실 이야기를 꺼내던 순간 그는 미세하게 흔들린다. 한편 잠시 자리를 벗어난 루이케는 이세가 취조 상황을 과장에게 보고하는 것을 알게 된다. 身だしなみのこだわりは周りに対しても感じてしまう。部下に一人いるんです。優秀だが 정장에 운동화를 신은 루이케를 못마땅하게 바라보는 키요미야의 시선에서 규율과 통제에 집착하는 그의 본성이 드러난다. 最近の若者はのれんに腕押しですが、鈴木さんの頭、毛先がきれいに揃ってます。プロにきちんとしてもらったのでは。 키요미야가 집요하게 머리카락에 집착하자 스즈키는 결국 정색하며 말을 끊어버린다. 何かおかしいですか。全くおかしくありません。どうぞ7問目を。 그리고는 잠시 휴식을 선택한다. まずトイレに行っていいですか。 이 틈을 놓치지 않고 루이케와 키요미야는 대응 전략을 정리한다. 破壊行為そのものではない。目的は世間に対する自己主張、能力の証明だ。なるほど。いくら検索しても9つの尻尾なんて遊びは引っかかりませんでした。この方なんですが見覚えはありませんか。 밖에서는 스즈키를 쫓는 야부키 타이토와 코다 사라 콤비가 열정적으로 탐문 수사를 이어가지만 번번이 문전박대를 당한다. さっさと他渡ってください。この部屋の便所が爆発すりゃいいのにな。同感。 다시 취조실 7번째 질문이 이어진다. 被害に遭ったご夫婦の片方は生きていますか。 스즈키는 아내를 잃은 남편이 자신에게 복수할 수도 있다는 가능성을 던진다. すると私が有罪にでもなったらその旦那さんは私を殺したくなるんでしょうね。ならないですよ。 키요미야가 교과서적인 답을 내놓자 스즈키는 오히려 그를 비웃으며 황당한 논리를 펼친다. 本当にそうですか。本当に本当に本当に。もし法律で復讐が認められているとして刑事さんの奥様が 그 순간 키요미야의 감정이 잠시 흔들린다. 刑事さんもするでしょ復讐。もういい。ダメです。クールダウンしてください。そんなプリプリされちゃったら私怯えて霊感が働かなくなります。今何時ですか。8問目じゃないですよ。もうすぐ2時だ。牛蜜時ってやつですね。ご安心を。 그리고 스즈키가 언급한 축시라는 전통적 시간 개념. 루이케는 그 말에서 힌트를 포착하고 12지신의 시간 체계를 대입해 무언가를 인쇄하기 시작한다. 刑事さんに質問がなければついに8問目です。いよいよ最終コーナーですね。 스즈키는 키요미야를 정면으로 바라보며 집중하라고 말한다. よく聞いてくださいね。刑事さんは坂を登り街を見下ろすと野球を見ている人がいます。始まるのは 때 묻은 손가락 하나를 들어 올리자
루이케 역시 그 행동을 주의 깊게 지켜본다. 来たか。それにしてもプロ野球のチーム名って強い生き物と弱い生き物が混じってると思いません？ドラゴンはかなり強そうですけど。 그리고 스즈키는 프로야구 마스코트 이야기를 꺼낸다. 架空ですけど、フェニックスとかペガサス、ミノタウロスとかの方が良くないですか？ところで日本にも体が牛で顔が人間の化け物がいますね。鈴木さん。清宮さん。人間はあらゆるものを食べ尽くしたと言われていますが、化け物や妖怪はどんな味がするんでしょうね。どこの部位が美味しいですかね。タンが食べてみたい。 세 번째 힌트를 제시하며 스즈키는 목소리를 높인다. タンが見下ろす町にも焼肉屋さんはあります。黙々と煙が上がって。でもよく見たら、それは焼肉屋さんじゃありません。おかしいな、そろそろ届くはずなのに。すると刑事さんはひらめきました。ああ、そうか。神の言葉は母と子のみか。 이세는 곧바로 과장에게 현재 상황을 보고한다. なんだ、さて、煙が上がっているのはどこですか？ 네 번째 힌트를 말하려는 순간 待ってくれ。もう少し詳しく聞かせてくれないか。申し訳ないですが、それは難しいんです。天はいつも 잠시 숨을 고르는 시간. 気まぐれですから。奴は始まるのはタイガースの試合と言った。始まるという言葉が示すのはおそらく爆発の時刻。 루이케는 스즈키의 녹화된 영상을 다시 분석하며 손가락 힌트를 바탕으로 합리적인 추론을 이어간다. 刻みで区切ってそれぞれに12時を冠した昔の時間法です。午前2時を牛三つ時と言い直したのもそのヒントです。牛蜜時ってやつですね。虎の国。ええ、虎の刻は午前3時から5時。その正刻である午前4時がおそらく爆発時刻。体が牛で顔が人間の化け物がいますね。九段だ。牛の体に人の顔。災いを予言するとやれてる妖怪か。自分と重ねて遊んでるんだ。3本目はもっときっとシンプル。焼肉の話をしてタンを食べたいと言った。タンは下、つまり九段と下。九段下。爆発時刻は午前4時。場所は九段下のどこか。 열등감에 찌든 과장은 이를 제지한다. それを鵜呑みにするなんて。無邪気。 루이케는 주저없이 과장의 고지식함을 지적하며 토도로키를 끌어올린다. 言葉遊びも指を立ててヒントを提示する姿も無邪気そのものだ。子供が大人をからかうように我々を挑発している。 이어 그는 스즈키의 발언이 경찰 조직의 병폐를 비꼬는 것이라 주장하지만 あんた本当に自信があるのか？お遊びじゃねえんだぞ。他に妥当な解釈と回答と解決が終わりならぜひご教授を。 루이케는 그럼 힌트를 직접 말해보라고 하지만 누구도 명확히 답하지 못한다. 問題は4本目のヒント、神の言葉は母と子のみかの意味。 결국 그는 풀리지 않은 네 번째 힌트를 다시 꺼내든다. 神の言葉は母と子のみ。天はいつも気まぐれっていうのは無視していいんでしょ。奴は自分を天になんて例えません。ヒゲが奴の話術です。天か。 그 암호는 말의 의미가 아닌 글자 모양을 이용한 일본식 언어유희였고 天じゃなくて天。濁点か。回文です。天は気まぐれ、つまり天を消してみる。そうすると逆から読んでも同じ文になる。つまり。神様じゃなくペーパーの紙です。そろそろ届く紙の言葉、そして回文。新聞紙。九段下に新聞販売所が1軒だけあります。 그 안에 숨겨진 신문지라는 단서를 통해 다음 폭파 장소가 추적된다. 새벽 3시를 조금 넘긴 시각, 수사팀은 신문 판매소 일대를 통제하고 폭탄 수색을 시작한다. 面接に来ました。なんかね、アポなしで飛び込んできたんですけども、運転免許がないっていうんで。 불안에 떠는 사람들 사이로 이 광경을 흥미롭게 지켜보며 촬영하는 이들이 있었고 영상은 빠르게 확산된다. 気をつけろよ。 한편 코다와 야부키는 폭탄을 수색하며 특진을 기대한다는 말을 주고받는다. 出世の夢叶うじゃん。 하루빨리 교통과를 벗어나 수사과로 가고 싶다는 속내를 드러낸다. 配達用のバイクって本来何台くらいあるんだっけ？ 10台ぐらいか。前の相手の運転手さん止まってください。 조간신문 새벽 배송 동선을 따라 신문 배달원을 추적해 멈춰 세운다. 그리고 마침내 폭탄을 발견하고 폭발물 처리반이 신속히 대응하며 상황은 일단 수습된다. 하지만 코다와 야부키는 복귀 명령을 어기고 신문 배달원 추적을 계속한다. なんだ。
야부키는 사명감 하나로 코다에게 카운트를 부탁하며 피해를 최소화하기 위해 아파트를 벗어난다. 이 모든 상황은 무전으로 수사본부에 전해진다. 야부키는 마치 영화 같은 장면을 연출하지만 폭발은 일어나지 않는다. ナイストライ。 이를 지켜보던 코다는 야부키를 대견하게 바라보던 찰나 공을 세워도 모자랄 상황이었지만 규칙을 어긴 두 사람은 심할서를 쓰게 된다. 要は打ち上げ花火とか 이후 연구원은 해당 폭탄 재료가 인터넷에서 손쉽게 구할 수 있고 제작도 가능하다고 보고한다. ネットや多少の工夫で容易に揃えることができます。先ほどは助かりました。 사고 없이 수습된 상황에 감사의 뜻을 전한다. 하지만 과장은 여전히 불편한 기색으로 자리에 앉아있다. どうにかギリギリ間に合ったのは轟さんの冴えたアドバイスのおかげだ。いえ、まあ奴がこのレベルなら次は俺が勝つけど。 그 와중에도 루이케는 스즈키 못지않은 직감으로 다가올 상황을 예측하며 토도로키에게 무언가를 부탁한다. 爆発を止められなかった無能な警察と大騒ぎになる可能性があります。まして野方署にいることがバレたら暴動になりかねない。長谷部さん以上の失態となる。轟さん、長谷部さんのご家族に会いに行ってもらえますか。被害はゼロです。 형식적인 인사가 오가는 사이 키요미야는 단순한 질문이 아닌 본격적인 조사를 시작한다. お役に立てたのならこの上ない幸せです。新聞配達の面接は何のために？あなたは昨日の今頃朝7時に九段下の新聞販売所を訪ねています。 그러나 스즈키는 여전히 철저히 모르쇠로 일관한다. まさか私が仕掛けたと？違うんですか？でもおかしくないですか？朝7時に下見していつ仕掛ける？あなたの訪問は動かしがたい事実です。もう結構。8番目に答えればいいですよね。ええ、そうです。私聞きましたよね。煙が上がっているのはどこです？場所は九段違う。 루이케는 지금 답을 말하면 게임은答えちゃいけない。 끝난다고 경고하고 ゲームは長引かせるべきだ。 스즈키는 오히려 예상치 못한 강적을 만난 듯한 반응을 보인다. 改めて8問目の 키요미야는 다시 숨겨진 폭탄 힌트를 캐내기 위해 8번째 질문을 던진다. 次の爆発は9時より後。そうでしょう。なぜそう思うのですか？これだけの仕掛けをしながらあなたが楽しまないはずがないと部下が言っているので。いやー、清宮さんでよかったです。侮ってました。多分11時です。次の爆発、私の霊感が確かなら。 스즈키가 11시 폭파 예고를 내놓자 키요미야는 이세에게 경시청 보고 신호를 보낸다. 連続爆破殺人事件として捜査を進めております。記録一つ失礼します。次の爆破予告が出ました。 그리고 짜증이 섞인 목소리로 폭파 장소를 정면으로 묻는다. できれば場所もひらめいていただけると。そう慌てないでください。ねえ清宮さん、命は平等って本当ですか？そうじゃないと。もちろんです。社会的地位と命は別です。 그의 말에 반문하며 스즈키는 현실 사회에는 불평등이 존재한다는 듯 냉소적으로 말한다. みんな他人の命のランク付けに勤しんでる。だからこそ法律や制度があるんですよ。でも法律は私を救っちゃくれませんでした。社会も制度もみんな私を無視して相手にせず、私がのたれ死のうが無差別殺人犯になろうが自分とは関係ないんです。神様も仏様も草木すら私のことなんか無視です。でもホームレスって言いますでしょ？あれはどうしたって嫌われますね。理由はいろいろありますけど、とにかく臭いんです。かくいう私もそのお仲間でしたけど。 어느 순간 스즈키는 노숙자라는 구체적인 힌트를 꺼내며 다시 손가락 하나를 펼친다. 可能性って素敵な言葉です。 그 행동에 루이케는 당황을 감추지 못한다. それはどんどん減っていくものだって。だからそういう時は酒を飲んでうとうと眠ってしまうんです。でも最近困ったことがあるんです。昼間家の外から元気な歌声が聞こえるようになったんです。眠ってしまいたいのに歌が聞こえてくる。だからたまに思うんです。なあ君たち、ちょっと静かにしてくれないか。 그리고 두 번째 힌트라며 또 한 번 손가락을 펼치자 키요미야는 폭탄이 몇 개나 설치된 것인지 이해할 수 없어 저절로 욕이 튀어나온다.
貴様。確かに私には可能性のかけらもありませんが、一丁前に性欲はあるんです。とはいえ年も年ですし、ここ最近は性欲の方はめっきり減退傾向ですが、それでも時折真摯な夜とかける夜、2つの夜がやってきます。夜は繰り返す。それは決まって木曜日。 그리고 세 번째 손가락을 펼친다. 二頭追う者は一頭を燃えず、大山明動してネズミ一匹なんてことわざもありますしね。しかしネズミってのはどうせはも群れるんでしょうかね。キャーキャーチューチュー。馬は静かなもんですね。じっと餌場に並んで檻のゲートにしっかり並んでね。重要なのはね、清宮さん。 네 번째 손가락 힌트에서 마침내 폭탄이 설치된 장소의 실마리가 드러난다. 子供だ。清宮さん。ターゲットは子供。爆弾が仕掛けられているのは幼稚園か保育園か。間違ってないですよ。多分。清宮さん。ダメです。無理です。 어느덧 루이케의 자신감은 사라지고 불안감이 엄습한다. お前ならやれる。都内に幼稚園、保育園がどれくらいあると思ってる？ 성급해진 키요미야의 압박 속에서 루이케는 어쩔 수 없이 아직 완전히 풀리지 않은 답을 공개한다. 代々木です。2つの夜繰り返し木曜日。関係各所に避難指示。小中学校、フリースクール、白日も押さえとけ。こんな事件はここにいる全員が初めてだ。最悪の場合責任は俺が負う。清宮さん、そんなことはどうでもいい。なら何が不満だ。クイズは解けてない。中途半端だ。全ての言葉に意味があると決めつけるな。ですが煙に巻くのが奴のやり方なんだ。 한편 볼일을 보는 스즈키를 출세욕 강한 이세가 못마땅하게 바라본다. 怖がらないでくださいよ、伊勢さん。あ、怖がる。ふざけんなよてめえ。お前はそんな大層なもんじゃねえ。ただの変態でただの人殺しだ。大変失礼しましたのです。お前俺と仲良くなりたいんだろ。その通りです。伊勢さんは 이세는 자신도 공을 세우기 위해 은밀히 스즈키에게 폭발 장소를 알려달라고 요구한다. だったら話せ。答えたら伊勢さんの手柄になります？ 그러자 스즈키는 과거 노숙 생활에서 함께 지냈던 한 사람의 이야기를 꺼낸다. 生きる気力をなくしたみたいだったけど、いろいろ世話してあげるうちにだんだん心を開いてくれて、私も一人ぼっちだったんで意気投合しました。 그 사람은 자신이 노숙에서 벗어나 함께 생활하자고 했던 인물이라고 말한다. 先に住む場所を見つけたんです。そしたらしばらくして私のことを呼びに来てくれて。そいつと一緒に暮らしてたのか。住所は答えろよ、仲良くなりたいなら。 이세가 그가 사는 주소를 요구하자 その前にもう一つ思い出したことがありまして、 스즈키는 스마트폰에 있다며 조용히 찾아달라고 부탁한다. スマホをなくした場所です。スマホ？でもその中には人に見られたくない恥ずかしい写真がたくさん入ってるんですよ。 이 말에 이세는 스즈키가 자신을 진심으로 생각해준다는 듯한 착각에 빠져 넋을 잃는다. そうしてくれたら伊勢さんに全部話します。どこにある？伊勢さんの手柄になるなら話します。でも世の中には他人の手柄をかっさらう恥知らずな卑怯者もいますでしょう。悪いが俺はここを離れられない。だったら誰か伊勢さんの信頼できる人に頼んでください。今ここで電話してください。 스즈키는 그런 이세를 냉정하게 흔들어 놓는다. ダメだ。こっそり電話なんてバレたら。ここには伊勢さんと私しかいませんよ。 한편 밖에서는 어린이집을 대상으로 한 집중 수색이 진행된다. 그 과정에서 야부키는 친구인 이세에게서 전화를 받는다. 鈴木の件で有力なタイコ目があった。誰から？奴のスマホが見つかるかもしれない。もしスマホが見つかればそこから身元も割り出せる。これです。お預かりします。持ち主どんな方か覚えていますか？丸っこくてドラゴンズの帽子かぶってて。この人でしょうか？ああ、似てるような。
ご協力ありがとうございました。 먼저 떠난 노숙자의 주소를 발견한다. ニュースでもやっていたので娘にも確認しましたが 루이케의 부탁으로 토도로키는 오랜만에 하세베의 아내를 만난다. そうですか。本当に申し訳ないと思ってるんです。長谷部のせいで皆さんにご迷惑をおかけしたことが心苦しくて、長谷部が死んですぐ鉄道会社から損害賠償の申し立てがありました。目の前が真っ暗になる額です。 그녀는 토도로키에게 하세베가 생을 마감하게 된 이유를 털어놓는다. 週刊誌の報道があってから昼も夜もマスコミに追われて、娘も息子も肩身の狭い思いをしたはずです。それでも何かの間違いだと信じていました。 이혼 서류 그리고 가십 잡지 기사. 記事は本当だ。すまん。俺は恥ずかしい人間だ。 그 내용이 사실로 받아들여지며 가족은 붕괴되었고 아들은 직장을 잃은 데 이어 아버지를 향한 비난 댓글에 시달리다 집을 떠났다. その数日後に長谷部は電車に飛び込んで、どうせ死ぬなら一人で首でもくくってくれればよかったのに。お母さん、ごめんねみゆちゃん、もういいですか。娘を職場に送っていかなきゃならないので。失礼ですが、みゆさんのお仕事は？スタイリストです。私も昔似たような仕事をしていて、ずっとそういう仕事がしたいと言ってくれていたので。達馬くんは今どちらに？達馬は家を出てしまって。連絡先はお分かりになりますか？いえ。ずっと分からないんですが、たかが平刑事に週刊誌が目をつけますか？長谷部さんは診療クリニックに通ってた。そこの医者が小銭欲しさにリークしたんだ。 착잡한 심정으로 돌아가는 토도로키는 후배에게 하세베 관련 기사를 제공한 의사를 원망한다. 그는 그날의 괴로웠던 기억을 다시 떠올린다. 사건 현장에서 벌어진 하세베의 충격적인 행동. カウンセリングを受けることを条件に黙ってると約束した。しかし結果的にはそれがあだになってしまった。複数の事件現場で不適切な行為を続けていたんですよね。長谷部さんの行為は警察全体を失墜させたと思いますが、長谷部さんについてどう思われますか？気持ちはわからなくもない。 그 장면은 그가 존경하던 선배를 감싸려 했던 토도로키에게도 큰 상처로 남았고 결국 조직 내에서 그의 입지를 무너뜨리는 계기가 되었다. それは警察官としてそのような行為を容認するということですか？ 石川達馬の現住所が分かりました。 그렇게 하세베의 아들 타츠마의 주소가 밝혀진다. 代々木の爆弾は無事に回収できました。 그리고 11시 폭발 예고는 가까스로 막아낸다. でも清宮さん、11時にはまだちょっと早いんじゃないですか？間もなくです。でも仮にまだ見つかっていないものがあったとしても、全ての施設の避難は完了している。さすがです。さすが清宮さんです。これであなたが霊感で言った秋葉原の後の3回の爆発は終わり。 키요미야는 스즈키에게 이제 이 사건을 끝내자고 말한다. 本当に終わってるんでしょうか？鈴木さん、このままゲームを続けるか、潔く負けを認めるか。負けも何も9つの尻尾はまだ途中じゃないですか。そちらのゲームはあなたの勝ちで構いません。そんなずれないことをおっしゃられちゃ嫌です。清宮さんの心の形、きっと当ててみせますから。わかりました。では最後の質問をどうぞ。いえ、その前にまだ私の8問目が終わっていません。清宮さん、曲がってますよ、タイピン。 하지만 넥타이핀을 확인하던 순간 11시 정각 다른 장소에서 폭발과 함께 대규모 인명피해 소식이 전해진다. 代々木さんから現場まで代々木公園現着。消防隊第6分隊現場到着。多数が倒れている。先出しが行われており
集まっていた路上生活者ボランティアおよそ30名が巻き込まれた模様。死傷者も多数出ているそうです。よかったですね。子供じゃなくてただ飯を食うような連中でよかったですね。 모두가 허탈감에 잠기는 가운데 루이케는 뒤늦게 스즈키가 남긴 힌트의 의미를 깨닫는다. 最初から匂わせてたんですよ。炊き出しが必要な人たちのこと、公園での生活のこと。2本目のヒントは子供たち、3本目は代々木、そして最後は命の選択。根と馬が示す方角は公園より北にある幼稚園と真逆の南門。チューチューと騒ぐネズミは幼稚園児、ゲートに並んで静かに餌を食べる馬はホームレスたち。2頭を追う者は1頭も得ず。私言いましたでしょ。重要なのはね、清宮さん。これが最後の質問です。 그리고 스즈키는 마지막 질문이라며 또다시 지긋지긋한 손가락을 펼친다. ほっとしていますか? 그 순간 키요미야의 가장 깊은 심리를 정확히 찌르듯 압박이 시작된다.子供が被害に遭わなくてよかったと思ってるんでしょ。命は平等と言っておきながら。清宮さん、これがあなたの。 스즈키는 내 손가락이 부러진 것처럼 당신의 영혼도 이미 뒤틀려 있다고 비난한다. 그 말에 키요미야는 무릎을 꿇는다. 모든 것이 끝난 줄 알았던 순간 스즈키는 다시 게임을 재개한다. だって助けたいんでしょ、善良な市民を。あと3回ってのは嘘だったわけか。まさか秋葉原からここまでが1回戦です。ここから2回戦に入るということです。もちろん私は霊感をお伝えしているだけですけどね。동시간대 야부키와 코다는 스마트폰에 찍힌 주소를 따라 이동한다.誰に向けた映像なんだろう。やべくん戻ろう。タカやばいって。サラダ来るな。ちらっと痛いぐらい見たこと。 그러나 그곳에서 벌어진 폭발로 하세베 아들 타츠마의 시신은 훼손되고 야부키 또한 다리를 잃고 의식불명 상태에 빠진다. をしていた。大失態だ。交代ですか。お前が投げ出したいならな、責任は取ってもらうぞ。お任せください。 스즈키는 이미 이 모든 흐름을 간파한 듯 루이케를 반갑게 맞이한다. ここ座らないんです。始めましょうか、鈴木さん。化け物退治よ。 루이케는 그의 신경을 건드리며 기선제압을 시도하지만 스즈키는 오히려 그 상황을 즐긴다. すごいです。嫌みったらしさが咲き乱れてます。でもいいのかな、私の霊感だけが頼りのくせに。さあ、2回戦目を始めましょう。爆弾を全て見つけられたら私の勝ちだ。ついでに事件の全容も明かしてみせますよ。 이를 지켜보던 이세는 크게 당황한다. お前伊勢さん食ったな。食った。鈴木様。はい、何でしょう。全部話してやる。 결국 이세가 모든 것을 폭로하겠다고 말하자 스즈키는 누구시죠? 라며 완전히 타인처럼 무시한다. みのりという少女を調べればお前の主張も。みのりって誰です？ 그제야 이세는 자신이 조종당하고 조롱당했다는 사실을 깨닫는다. あなた誰ですか? 申し訳ありません。よくわかった。顔でも洗ってこい。 루이케 또한 그를 노려보며 비겁하다고 조롱한다. せこい真似するんだな、タゴサクさん。せこい？私が？冗談はよしてください。
이어 루이케는 경찰 정보 보고를 전면 공개하며 스즈키를 압박한다. どんどん情報が更新されていくな。爆発のあった民家がシェアハウスで、中には実験器具がわんさかあったみたい。ルイケ。構いませんよ。こいつに隠すメリットがない。オープンに行きましょう、オープンに。な、タコちゃん。慣れ慣れしいの嫌いじゃないです。まるでマブダチみたいです。いずれ後悔するよ、俺にやっちゃったこと。 그는 스즈키를 폭탄 테러범이 아닌 살인 진범으로 몰아가기 시작한다. 爆発で死んだの長谷部の息子の可能性が高いって。その前からすでに死んでいたようだって証言もあるみたい。ご愁傷様です。一緒に暮らしてたの？はい。 순간 스즈키는 움찔하며 적수를 만났다는 듯 멍한 표정을 짓는다. 矢吹巡査長はあんたの誘導でシェアハウスに行ったんだろう。だったらあんたと長谷部の息子達馬が関係してるって考えるのは当然だろ。何の話ですか？この爆発が2回戦目？これで残りは1戦ってこと？どうでしょうか？正午に何かあるんじゃない？あんたのタイムスケジュール結構ちゃんとしてるもんな。なんつうか、うちらの動きをしっかり計算できている感じ。それに轟さんが交代になるって知ってたろ。俺らみたいな専門部署が引き継ぐって分かった上で彼を希望し、この部屋を動かない駆け引きに利用した。何がおっしゃりたいんです？警察に詳しい達馬からアドバイスがあったと。父親が自殺した後、不抜けになった達馬は家族の元から離れている。どこで暮らしてたのかな？案外代々木公園だったりしてね。彼の紹介でシェアハウスに住むようになったって悪くない推理だと思わない？私が爆弾魔だったとしてこの達馬って人と共犯だと？あり得るでしょ。ドラゴンズファンってのも長谷部親子からの拝借なんだろ？あんたが殺したの？なぜ私が達馬さんを殺さなくちゃいけないんです？それをこれから解いてやるよ。なんだか気分が悪くなってきました。霊感が働く気がしません。いいよ、別に。いい？爆弾がボカンとしても？俺そういうの気にしないから。いつでもどこでも人は死ぬ。正午に爆発するとは思わないんですか？しないんじゃない？爆発ならあんた勝負してくるだろ。 자신의 말이 통하지 않자 루이케의 성격을 흔들려 하지만 루이케는 미동도 없다. あなたみんなから嫌われてません？知らないよ。普段猫かぶってるし。そうですか。ところであなたは人を殺したいと思ったことはありますか？あるよ。なぜやらないんです？きっと捕まらない方法もご存知でしょ？面倒だからだよ。割に合わない。殺人は悪いからダメではないと。あ、そういう答えが欲しかった？私こんな風に思うんです。くだらない人間と優秀すぎる人間は同じ結論に行き着くんじゃないかって私とあなた実はすごく近しいんじゃないかって証拠だ。クソが。トラップを踏んだ矢吹より石川達馬の遺体の方が損傷がずっと激しかった。 한편 야부키의 상황을 지켜보던 토도로키는 스마트폰 알람을 받는다. 방송국에서는 정오, 스즈키가 사전에 녹화해둔 영상이 공개되었다는 사실이 전파된다. この動画は本日の正午に、これ飛び込んだ SNS アカウント、ブログサイト、テレビ局一斉送信されています。皆さんに警告です。都内に爆弾を仕掛けました。いくつも仕掛けました。ある条件が満たされた時、それは容赦なく爆発します。それは1秒後かもしれないし、10年後の可能性もあります。これは無差別テロではありません。厳正な審査のもと、選別した上で裁きは下される。ふざけやがって。 国です。都内に爆弾を仕掛けました。いくつも仕掛けました。ある条件が満たさ TV와 스마트폰을 통해 영상은 순식간에 확산되고 대중들은 공유하며 혼란에 빠진다. 炎上目的だよ。俺ら関係ないけどね。ごきげんよう、さようなら。これもクイズのヒントなの？この動画の通りなら私も被害者じゃないですか。犯人に読まされてた。 영상 속 스즈키는 자신이 마치 최면에 걸린 듯 조종당하고 있다고 말한다. 記憶消されてますから。野方署に捕まったのはあんたの意思だろ？私の意思じゃなくて催眠術で操られてたんです。新聞配達の面接もスマホの置き忘れも催眠ってこと？随分都合。 그때 경찰 보고에서 젊은 남성의 시신이 발견되었다는 소식이 들어오고 山脇って知ってる？さあ。じゃあ火事は？全然記憶にないです。どっちもドラゴンズの選手と同じ名字なんだけどね。
名前が並んだら普通野球の話だと思わない？ファンならさ。言いましたね。記憶が曖昧で催眠術のせいかと。まあいいや。二人ともシェアハウスの住人だよ。上の階で遺体で派遣された。身元が分かったみたい。ちなみに二人とも毒を飲んで死んでたってさ、となると自殺かな。 오히려 공범 여부를 집요하게 추궁한다. 교환説? 무자비한 논리로 스즈키를 엮어가는 루이케를 보며 황당한 표정을 짓는다. この事件はチームプレー。シェアハウスで住んでいた奴らで計画し実行。そう考えると色々辻褄が合うんだよな。死体で見つかったうちの一人、梶は九段下の新聞販売所で働いていた経歴があるとさっき判明した代々木公園の炊き出しはタゴちゃん、あんただ。 그럼에도 루이케의 추론은 점점 설득력을 얻고 스즈키조차 당황하기 시작한다. 事件のリーダーは3人の誰か。あんたは兵隊に過ぎない。とんでもないストーリーです。でもありえないと言い切れないのが辛いですね。現に私動画に映ってますからね。リーダーは石川達馬に俺は1票かな。爆弾を作れる知識、危険物取り扱いの資格も持ってる。おまけに化粧品会社の研究員。ドラゴンズにはいないみたいだわ。あなた昔から周りの人間がバカに見えて仕方なかったんでしょう。ずっと蔑んできたはずです。例えば目の前にボタンがあるとします。 이내 스즈키는 불쾌감과 기괴한 질문으로 시간을 끌며 반격을 시도한다. たくさんの人が死にます。でも代わりに大金がもらえます。なおかつあなたがボタンを押さなくても爆弾は落ちるとします。そうなったらあなたはボタンを押すでしょう。何のためらいもなく大部分が死ぬのなら大金を手に入れてその金で多少でも被害者の救済をした方がマシだと。 스즈키는 언성을 높인 채 루이케를 압박하면서도 그의 속내를 떠보려는 것인지 아니면 다가올 전개를 암시하는 힌트를 기괴한 질문 속에 감춰둔 것인지 분간하기 어려운 말을 던져 긴장감을 고조시킨다. 俺はあんたほどすれちゃいない。世の中まんざら捨てたもんじゃないと思ってるよ。もういいや。 그렇게 1시간이 흐른 뒤 루이케는 스즈키의 시선을 통해 폭탄 대상자를 간파한다. 1時だ。あんた全員を巻き込みたいんだ。了解するか。 이어 제2의 녹화 영상이 방송된다. 皆さんのワンクリックのおかげで目標は無事に達成されましたよ。 스즈키는 여러분의 클릭 덕분에 폭발이 완성된다. 며 대중을 공포에 빠뜨린다. 消した方がいいかも。そして爆弾を止める唯一の方法をお教えします。それは私を殺すことです。そうすることで私の体内に埋め込まれたホストマシンが停止します。そして私に催眠術をかけた真犯人に次ぐ。催眠が解けたら全てを警察に話します。この動画はフェイク。再生回数にリンクさせて起爆装置に信号を送る。おそらく無理だ。死にたいのか。ご冗談を。私は天寿を全うするつもりですよ。史上稀に見るド M 野郎だからな。そういうあなたはどうです？あなたは賢くうまくやってきた。ただそれだけ表面をなぞっただけの解釈。なんとなく気の利いたような説明。安全な理屈のミニチュアを一本。 루이케는 그의 흔들림 없는 눈빛을 바라보며 결국 스즈키가 아사가야 역을 노리고 있음을 확인한다. 阿佐ヶ谷はもう探してるぞ。どこです？達馬が共犯者なら必ずここは狙うはずだ。尊敬していた父親が自殺した場所。なぜわかるんです？次は4時だからだよ。あなたにも霊感が？長谷部が列車に飛び込んだ時間だから。近年セキュリティレベルは格段に上がってるはず。鈴木。 그때 코다가 갑자기 취조실에 들어오고 이세는 황급히 카메라를 끈다. そこには証拠！ぶっ潰してやる！お嬢さんすいません。私射精しました。 스즈키는 코다의 분노마저 비웃으며 저속한 말로 도발한다. 世の中の人たちはずっと私を憎むでしょ。でもあなたたちが守ってくれますからね。法律も私を守ってくれるんでしょ、清宮さん。阿佐ヶ谷の他に爆発するのはどこだ？全部です。東京の丸ごとの駅全部です。
대중들은 안전을 찾아 경찰서로 몰려들고 항의와 혼란이 동시에 폭발한다. 한편 토도로키는 과거 함께 지냈던 인물을 만나 추가 조사를 진행한다.梶君は新聞配達だった。山脇君の仕事は何だったか知ってる？彼も配送関係とは言ってましたけど、詳しくは。なぜシェアハウスを出た？達馬が言い出したんです。もう一人住まわせるって。はあ？ホームレス？気の毒だから今度連れてくるよ。いよいよやべえな。気の毒なホームレス。で、あいつらが爆弾犯ってことでいいっすよね。まだお答えできないんです。秋葉原は違うんじゃないかな。こちら警備本部、阿佐ヶ谷駅南口周辺のゴミ箱すべて確認済み、異常なし。山脇は配達の仕事をしてたんだよな。さっきの男が言ってましたね。 그 과정에서 야마와키가 배달원이었음을 깨닫고 수사 방향을 전환한다. 아사가야역은 통제 속에서도 항의로 아수라장이 되고 키요미야와 루이케는 네시까지 반드시 막아야 한다며 폭탄 존재를 주장한다. 止めてください。爆弾は必ずある。少なくとも4時まで客を入れちゃダメだ。できるだけやってみる。その間に答えを出せ。俺は分かってる。お前らは代々木でしくじったんだぞ。鈴木に言われるまま東京中の駅を無人にしろってのか。この通話は録音していますよ。 키요미야는 마지막 카드를 꺼내 본부에 협조를 요청한다. 覚悟して入ってるんだろうな。ギリギリまでどうか交渉お願いします。はい。あと驚きです。阿佐ヶ谷の爆弾、缶やペットボトルの中の可能性があります。ペットボトルの中？山脇は飲料メーカーの配達員。自販機の補充に来ていたという裏を取れました。山脇君。 토도로키의 제보로 루이케는 페트병 자판기 물류가 역으로도 들어갔다는 사실을 알아낸다. 그러나 이미 한순간 도쿄는 아비교환으로 변해 있다. 新橋、日暮里、巣鴨、池袋、新宿、渋谷、五反田、品川で爆発してる。俺の負け。 루이케는 결국 스즈키에게 패배를 인정한다. これであんた歴史に名を残したよ。大したものですよ、刑事さん。この事件、あなたならもっとうまくできたんじゃないですか？まあできるだろうね。だけどやらない。どうしてです？つまらないんだよ。世の中を壊すなんて誰でもできる。壊すのを食い止める方が難しいし、ずっとやりがいがある。だから俺はそこで踏みとどまる。ぶっちゃけ俺はこう考えてるよ。あんたでももっとうまくできただろうって。どういう意味です？爆発した駅名をクイズにしなかったのはどうして？できなかったんだろう。だってそれを知らされてなかったから。なんで計画の全てを教えてもらえなかったか。理由は単純。あんたを仲間とは見なしてなかったから。それでもあんたはこの事件を自分の事件にしたかった。なぜか。俺の仕事は終わり。まだ残っていますよ。最後の爆弾。今ふと頭をよぎった詩があります。詩？人という人の心に一人ずつ囚人がいてうめく悲しさ。なんで爆破した？いや、なんで達馬の遺体だけ爆破させる必要があったんだ？山脇と梶の遺体は2階にあった。それは入ってきた人間を罠にはめるためじゃ。おぶき寄せるなら長谷部さんの映像で十分だ。なんで？おい、スタイリストに近い職業ってなんだ？卓木か。 이세는 시인의 이름을 말하지만 卓木です。石川卓木の詩です。 루이케의 머릿속에는 또 다른 연상이 스쳐 지나간다. 石川飛鳥がお前の動機だったのか。石川飛鳥をすぐに手配してください。長谷部の奥さん、どうして？あくまで推測です。だったんだろ？不自然だ。達馬は自殺ではなく殺されていたんです。死因を隠すため遺体を自然に破壊したのでは。鈴木が飛鳥に頼まれて仕掛けたトラップです。
あんたが親しくしていたホームレスは達馬じゃなくて 루이케는 사건의 퍼즐을 빠르게 맞춰가며 진실에 다가간다. アスカだったんだ。達馬が暮らしたっていう気の毒なホームレス、それはあんたじゃない。アスカか。一家離散の後、アスカは路上暮らし。そこであんたと知り合った。やがてアスカは達馬にシェアハウスに招かれて、あんたより先にホームレスの暮らしから足を洗った。帽子をくれたのもアスカか。しかしアスカは達馬の計画を知ってしまった。타츠마는 아버지의 부당한 죽음에 대한 복수심으로 사회 전체를 향한 분노를 품고 폭탄을 계획했다. 今からでも間に合うから。アスカはバカな真似はやめるよう説得したはずだが達馬は聞かなかった。電車を使わないように。 어머니는 가족이 또다시 무너질 것을 두려워하지만 이미 모든 것은 늦어져 있었다. 그녀의 손에 들린 것은 늘 손님들의 머리카락을 다듬던 헤어 가위였다. だからアスカはホームレス時代に知り合ったあんたに助けを求めたんだ。その時初めて達馬たちの計画をアスカから聞かされた。そしてあんたは全ての身代わりを頼まれた。なるほど。自分が利用されてると感じたんだな。だから好意でもらった帽子を脱いだ。もういいや。 수즈키는 더 이상 숨지 않고 본래의 자신을 드러내기로 결심한 순간이었다. そして計画を自分好みに書き換える。シェアハウスのトラップも、もともとは山脇と梶の死体を隠蔽するためのもの。あんたが作れっこないもんな。それからあの動画。皆さんに警告です。あれはもともと達馬が作っていたものをまんま自分にすり替えたんだ。皆さんに警告です。都内に爆弾を仕掛けました。だから自分の事件に見せるために、秋葉原やドームシティ、九段下代々木を加えた。混乱させるため。あんたの目的は、真犯人になること。 그는 특정 인물을 구하기 위해서가 아니라 그가 겪은 부당한 비극을 세상에 드러내고 책임을 묻기 위해 이 모든 일을 벌였다. 送ったんだな、アスカに。自分を殺させて全てを終わらせるために。アスカさん、幸田です。以前お会いした。ごめんなさい。お顔だけは確か交流会で。はい。この建物にいるんだな。今日はどちらへご案内いたします。それじゃあ鈴木のところへ案内して。鶴から各局宛て1階正面入り口で石川飛鳥を確認。爆発物を所持している可能性あり。一般人を通せろ。この番号にコールするとこれが爆発するの。あの人はどうせ死刑になるんでしょ。だったら私が殺しても一緒じゃない。あなたまで殺人犯になってしまいます。お願い幸田さん、鈴木のとこへ連れて行って、そして全てを終わりにさせて。彼女は欲望してくれるんでしょうね。私のことを求めてくれる。 그리고 인간에 대한 신뢰는 이미 붕괴되어 있었다. やっぱりダメです。あなたを人殺しにはさせたくない。루이케는 깨닫는다. でも本当は違う。最後の爆弾じゃない。アスカに送ったのはフェイク。最後の一個が爆発すれば事件は終わる。でもあんたは爆発させない。爆発させない。発見させない。そうすることで俺たちを永遠に閉じ込める。あんたのゲームの中に。 수즈키의 목적은 폭발 그 자체가 아니라 보이지 않는 마지막 폭탄으로 모두를 영원히 불안과 의심 속에 가두는 것이라는 사실을. 刑事さん、私って悪ですか？ 悪だ. 하지만 키요미야는 어떤 이유로도 그것을 정당화할 수 없다는 최종 판단을 내린다. あなたに聞いてるんですよ。くだらなさにうんざりしながらそれでも孤立で武装して従うふりを続けているあなたに。やめろ。
うんざりしている。こんな世界滅んじまえ。 스즈키는 자신만 아픈 것이 아니었다는 사실에 위로받습니다. 그러나 모두가 상처를 안고 살아가는 세상은 여전히 슬펐고 그래서 그는 울다가도 웃습니다. 취조실을 떠나려는 스즈키에게 루이케는 마지막으로 자신의 생각을 전합니다. なあ、タコちゃん。望んでない世の中、望まれない自分。アスカからの頼みを、罪をかぶってほしいからと受け取って、もういいやと思ったんだろう。本当にアスカはあんたを最初から利用するつもりで呼びつけたのかな。あのシェアハウスにはさ、山脇と梶の遺体もあった。罪をなすりつけるなら奴らでいい。死人に口なしだ。アスカの本心は 어쩌면 아스카는 자신의 죄를 대신 짊어져 달라는 뜻이 아니라 믿을 수 있는 누군가가 자신에게 자수하라고 말해주길 바랐는지도 모릅니다. 誰かから。 하지만 스즈키는 그것은 단지 희망 섞인 상상일 뿐이라고 말합니다. 綺麗事です。俺は逃げないよ。残酷からも綺麗事からも。 절망을 외면하지도 희망을 포기하지도 않겠다는 것, 그것이 루이케가 끝내 내린 결론이었습니다. 君が鈴木ではなく小田を守るために彼女を制圧したのは分かっている。覚悟を持って務めろ。俺もそうする。いやー、轟さん、また会えてよかった。この先も自分に嘘をつきながらだらだらと生きていくんです。だけどな、鈴木。俺はそれを不幸せとは思わないよ。 토도로키는 모순을 안고 살아가는 삶도 불행은 아니라고 말합니다. 그리고 스즈키는 그제야 자신과 다른 방식으로 살아가는 사람들 역시 인정하며 미소를 짓습니다. あの刑事さんに伝えてもらえますか。今回は引き分けですと。どっちの刑事だ。もじゃもじゃ頭のルイケさんです。石川飛鳥は容疑の全てを否認し、以下のように供述している。自分はシェアハウスには住んでいない。鈴木とは会ったこともない。辰馬からおかしな男が住み着き、みんなを洗脳していると相談を受けていた。全ては鈴木の仕業だと。鈴木は一貫して霊感と記憶喪失、催眠を主張、動機や証拠の数々も警察のでっち上げだと証言。なお身元は不明のまま 결국 である。 발견되지 않은 것은 폭탄이 아니라 우리 사회에 남겨진 분노와 절망이었는지도 모릅니다. 最後の爆弾は見つかっていない。 절망 속에서도 인간은 어떻게 살아가야 하는가를. 구독과 좋아요는 레몬신의 영상 제작에 큰 힘이 됩니다.